こんにちは、月日スワです。よろしくお願いします。今回は前回に引き続き、ワークマンの2022年秋冬のキャンプグッズをご紹介していきたいと思います。キャンプコーナー来ました。僕、ガチキャンプはしたことないんですけど、いつもグランピングとかコテージみたいな泊まることが多いんで、キャンプさっきから見てたら、すごいなんかお手頃だし、やってみたいなって思うんですけど、なんかいい感じですよね。この雰囲気がもういいですよね。これ真空ハイブリッドコンテナ、これおすすめです。これ僕めちゃ使ってます。暑い時期、ペットボトルと保冷剤とか入れても、ほんと冷蔵庫になります。一日中もう朝持って行って夜になっても冷たいままタープがあったりとか、これもちょっとキャンプっぽいチェア、あ、いいですね。僕これ庭をアウトドア仕様にしてるんで、そうちょっと庭とか置くのにもいいですよね。てかめっちゃ軽い、なんでこれ持ち運びとかにもいいんですよね。こんな感じで焚き火台とかもあります。なんか種類が年々増えてるような。で、僕個人的にここが一番気になったんですけど、ソロキャンプなんですけど、この黒でシックな色、モダンな感じで、なんかキャンプグッズって割となんか派手なのが多かったりすると思うんですけど、このテントとかも真っ黒で、こういうギアもちょっと武骨な感じで男っぽい感じがすごいそそられます。あ、さっきのチェアの真っ黒もあるんだ。あ、いいっすね。なんかこのテントは多分ここでリラックスして、奥の方にちゃんとジップでこう締めて寝れるように。あ、すごっ、いいっすね。なんかこういうちゃんと、これが紐らしいんですけど、こういうスカートっていうんですかね、これがあることによって寒さとかもさらに防寒できるようにちゃんと細かいとこまで考えられてます。で、多分これイメージなんですけど、もうほんとバイク1台で全部持っていけるぐらいの量、かなりコンパクトに収納できるんだと思うんですけど、テントのとこには窓とかもついてて、このテントで価格が14,800円、すごいっすよね。やばいっすよね。ほんと多分人気ブランドだと 4,5 万とかするのかな。ちらっと見たらでもこんな値段じゃなかったと思うんですけど、あ、で耐久撥水だそうです。で、これ定番のタープっすね。あ、タープ欲しかったんですよね。家のタープ買いたいな。これブラックとアイボリーの2色で4,900円、安っ。このタープはウェブ限定らしいです。と焚き火台3,900円、やばいっすよね。焚き火台とかもこんな値段じゃ買えないっすもんね。このテーブル、やっぱさっきからいろいろ置いてますけど、あ、耐熱テーブル、これもこのサイズちょうどいいっすよね。ほんとコンパクトに持っていけて、焚き火台とかもちょうどいいサイズ。次がファミリーテントなんですけど、これ27,800円で、これ多分僕みたいな家族で行きたいなっていう人は、でもすごいな、これでもちっちゃくなるんですもんね。これが大人数、これ多分ファミリーテントで3万円切るっていうのはなかなかないと思うんですよね。設置が大変なのかな、どうなんだろう。バイカラーのカラーリングも落ち着いてていい感じです。ちょっとせっかくなんでテントの中も見ていこうと思うんですけど、部屋っすよ、一室、すげーっすね。この真ん中居間みたいな感じで、こっちはベッドルームみたいなイメージなんですかね。寝袋2つ引けて、で、あの辺これドアになってメッシュみたいになってて、すごいですよね。で、こっち側はこの部分が屋根になる、ちょっと雨よけとか日よけになるんですかね。で、こっち右半分は右半分で、あのベッドみたいなコットっていうんですかね、あれが置いてあって、もうほんと部屋っすね。めっちゃ落ち着く。なんかそして隣にはハイエースのワークマン仕様があります。めっちゃ渋いっす。で、まあ、今人気の車中泊っすよね。車中泊の時に使えるよっていう、あの寝袋だったり、それこそあのコットとかもいいんじゃないかなと思うんですけど、もうこういう車にちょっとしたこういう椅子とかこういうテーブル積んどくだけで、ね、車中泊行った時もちょっと外で休憩するとかコーヒー飲むとかの時もいいですよね、こういうのが。なんでもうほんと非常用の時とかもいいと思うし、災害用っていう意味でも今からいいですよね。ワークマンで安く取り揃えられるし、機能性的にもいいし、なんかこういう照明とかもあるっぽいです。いいですよね。次のテントはまたちょっと形が違うんですけど、ワンポールテントって言って、真ん中にポールを立てて、なんで設置が楽みたいなんですけど、これも 17,800円でエントリーモデルとして最適ということで、耐久撥水素材になってます。でも本当なんか十分、これ3人分の寝袋を引いてあって、真ん中にはちゃんと今スペースみたいになって、友達だけで行く時とかいいですよね。で、設置もね、なるべく楽な方がいいし、茶色とこの淡い茶系のカラーリングもめっちゃいい感じです。そしてさっきのテントとかでも使われてたんですけど、コットっていうんですかね、これ真っ黒オールブラックでいいですよね。なんか変なデザイン入ってなくてめっちゃなんかいい感じ。テントの中に設置してもいいらしいんで、こういうあんまりデザイン入ってなくて、ほんと黒とかあるといいですよね。個人的にはね、ああいうテントとかもね、真っ黒の大きいのがあれば一番いいなと思うんですけど。ということで、ワークマン2022年秋冬のキャンプグッズの紹介でした。僕みたいなキャンプ初心者の方から、今から始めたいなと思っている方、ぜひまずはもうお手頃に購入できるので、ワークマンのオンラインサイトからまずはチェックしてみてください。引き続き YouTube や TikTok、 Instagram などチェックフォローお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。